おはぴよー、どうもひなぴよです。それでは本日もヘビの命ハードモードの続きやっていきたいと思います。前回はおかみさんの死の真相を暴くべくいろいろこう議論していった結果、あれだよね、ミミズがやっぱりその超電磁ドリルを使っていたっていうことが分かったっていうところで、今結構クライマックスじゃないかぐらいのところで終わってましたね。ではやりましょう。今分かってる範囲で事件の流れをまとめると、ミミズがおかみさんの包丁に対抗するために電磁ドリルを売店から奪い取り装着、鉄格子をくぐろうとしたところでドリルが鉄格子に引っかかり感電し、その衝撃の事故を目の前で見たおかみさんは気絶まではせずに苦笑い止まり。そうだ、そうじゃん、そうじゃん。ブラックドクターが出てきて目の前で死んだところでおかみさんは気絶なんてしないんじゃね、苦笑いするだけなんじゃねみたいな説を出してきたんよ。そう、私もさ、そうだと思ってるから、そのなんで気絶したんだっていうところで、ミミズくんが誰かの手によってパスタに擬態されていて、それを見たおかみさんがもう衝撃で気絶しちゃったっていう流れだったんじゃないかっていう推理になったんだよね。そうだ、前回の収録からちょっと結構期間が空いてしまったのでね、ちょっと復習しながらやっていきたいと思いますよ。そこへ第三者がミミズの死体を回収、そのミミズを温泉の水で茹でておかみさんにパスタと偽り提供、ミミズパスタで気絶したおかみさんの首にミミズを巻き、ドリルごと天井に突き刺し自殺を偽装。これが今回の事件の全貌だよ。では真犯人である第三者とは誰のことか。当然ヘビ従業員だ。パスタを作る理由があるのはヘビ従業員、ミミズの死体をどけるのに呼ばれる雑用係もヘビ従業員。いや、ここの点においてはね、やっぱ警察側を呼ぶような気もしなくもないんだけどね。鉄格子の穴から部屋に侵入できるのもヘビ従業員、そしてミミズは人工温泉で茹でられた、その現場人工温泉にいたのもヘビ従業員。何もかもがヘビ従業員で構成された事件ではないか。アリバイ？アリバイはないから動機がない。そうだよ、動機がないよ。動機ならあるだろう。おかみを殺せばパスタの修行なんてせずにサボれるではないか。いや、もう短絡的すぎるよ。ヘビを何だと思ってんだ。ヘビ従業員なんて一番繊細な心の持ち主だったでしょうがよ。現にパスタの修行が嫌でサボってたって話なのだからな。あれはサボってたんじゃなくてドリル重機に、とにかくおかみさんを殺すなんて絶対しないよ。そうだよね、ドリル重機と一緒にいると落ち着くっていうことだったもんね。んなこと言ってもこのヘビ従業員には嘘つきの前科もあるしな。前科者の発言は説得力が違う。現状ヘビ従業員以外に犯行可能な者がいない以上は逮捕せざるを得ないのだ。他にも犯行可能な人物がいる。ヘビ従業員は間違って殺しただけ。いや、こっちです。他にも犯行可能な人物がいる。他に犯行可能な人物だと、誰だというのだ。警察側。そうだよ、警察が怪しいよ。事件前後ビップルームの方にいた覚えがあるよ。それに警察なら鍵を持ってるし、おかみさんの取り調べ中に差し入れと称して料理かっこミミズの死骸を提供することだって可能じゃないの。それに妙なタイミングで遺書が出てきたり、押収品の電磁ドリルが盗まれてたり、怪しい点が多いよ。警察側に今回の犯行は不可能だろう。凶器の超電磁ドリルも盗まれているのだしな。警察なのに盗まれるのはおかしい。取り戻さないのがおかしい。取り戻さないのがおかしいです。取り戻すって、どこに電磁ドリルが盗まれたかなんぞ知る由もないだろう。これに関しては警察犬でしょう。そうだよ、危険物を嗅ぎ分ける警察犬なら、電磁ドリル程度すぐ見つけられる案件だよ。まあ、超電磁ドリルが売店にあることをミミズに教え、事件を焚きつけた可能性が考えられるな。その刑事さんが怪しいのは今回の件だけじゃないよ。この旅館で過去にも監禁騒動が起きた件、毎回この刑事さんたちがいる時だからね。もうおかみさんが死んじゃってるから暴露するけど、この旅館での監禁騒動はもう5回ほど起こってるんだよ。このタイミングで出るのね。おいおい、5回もかよ。アウトローの限度超えちまってるぞ。
そして毎回刑事さんの滞在中に、どう考えても怪しいわね。滞在中といっても国からの捜査令状が出てるからだ。凶悪犯のいるタイミングで事件が起こるのは当たり前のことだろう。捜査令状が出ていようと本物だろうと、事件の原因を作ってるのはその刑事に違いないよ。だったら動機はなんだね。我々に事件を起こす動機などないだろう。これじゃね。ちょっとあくびが出る。はい、多分これだと思います。無敗の刑事の称号。よし、無敗の刑事の称号。そうね、自分の手柄のために自分で事件を起こすマッチポンプ方式なら動機として考えられるわね。お前らも知っているだろう、事件を起こしたのは我々警察ではない。現に蛇を殺した犯人は金に目がくらんだハンターとムカデだったではないか。俺をムカデなんかと一緒にするんじゃねえよ。お前の方が扱い的に下だからな。蛇が殺された事件、元凶になった情報は、これ土の子の手配書。そうだよ、土の子の手配書だよ。100万ゴールドの賞金に加え、不死身説、蛇界最強説も流せば、金に目がくらんだ連中が全力で狩りに来るから、事件を誘発できる仕組みなんだよ。問題は、その土の子情報の発信源が誰からって話ね。手配書の情報源なら知ってるぞ。持ち物検査の時に警察から聞いた情報だからな。ああ!ハンター役に立つじゃない!ハンターが生き残ったことで、ここで警察から聞いた情報だっていうのがわかるんだ。なるほどね。まさかの瞬殺だよ。俺の活躍で推理が一気に前進したようだな。もはやただのネタバレの域だわ。だけど、こんな漫画の切り抜きのような手配書、子供でも信じられるものじゃないよ。ガタガタうるせえな。警察からの情報だったから信じたまでだ。ってことは、やっぱり警察が自分の手柄目当てにツチノコ情報でヘビを殺させたってことね。おい、助手、この役立たずが、お前がハンターを仕留め損なうからこうだったんじゃないのか。何よ、今度は助手に八つ当たり。勝てば自分の手柄、負ければ助手の責任。最低な上司の鏡だよ。あー、まあなんかどうかな。刑事も刑事で踊らされてるからな。今まで積み上げてきた無敗の記録、蛇ごときに崩される気持ちがわかるか。過去が無敗だろうと、所詮は井の中の蛙。あんたが蛇に負けてるのは事実よ。だったら俺が負けた証拠を数字で証明してみろ。数字は嘘をつかないからな。異議ありですよ。異議だよ、ついに数字に対して異議を唱えたよ。数字が嘘をつくだと。今までの数字はどれも正しかっただろう。数字が嘘をついている証拠でもあるのか。数字が嘘をついている証拠、これもお前が無敗の刑事だと言われていることだ。何回も負けてんじゃねえか、私によ。そうだよ、何度も負けてるはずなのに無敗を名乗り続ける経歴多少の数々。何度負け数を足し算しても永遠にゼロの無敗の刑事という称号こそが数字の嘘そのものなんだよ。ヘビ風情が調子に乗り寄って。刑事を追い詰めるまであと一歩のところであなたのターンになりました。行動を選択してね。経験値もらいます。予習。推理に戻るよ。まだだ。俺は負けてもないし犯人でもないし嘘もついとらん。お前らの方こそ嘘で犯人扱いしやがって。話が平行線だよ。この刑事、どれだけ証拠が上がっても罪を認めないつもりだよ。罪を認めない刑事には逆転の発想で対抗するしかない。これはあれか、真犯人は刑事ではないって言うんだったっけ。犯人ではない。違うの？今までの推理から真犯人はこの刑事しかいないよ。無敗の刑事、このままでは負けてしまう。なんだと？その蛇探偵に勝つには罪を認めるしかないんですよ。罪だと？
何を言っている。刑事が罪を認めなければ刑事が犯人ではないというヘビ探偵の推理が勝利してしまうんですよ。罪を認めるか、ヘビごときに負けるか。わあ、ここでミスリード演出やっぱすげえわ。おい、あの刑事突然おかしくなったぞ。残念だったな、ヘビ探偵よ。お前の推理、大外れだ。大外れ？ってことはまさか。そう、真犯人は他でもない、この俺なのだからな。本当に認めちゃったよ。ミミズに超電磁ドリルを売店から奪わせ、殺し合いを誘発させたのも、父の子情報でヘビ殺害を誘発させたのも、すべてはこの俺の仕業だ。その程度のことも推理できないなどと、ヘビとは所詮下等生物よ。毒でもない犯行を得意げにペラペラと。まあ、私が君のことを手のひらで踊らせているんですけどに。かっはっは。俺は殺しちゃいないぜ。実際殺したのは金に目がくらんだハンターやムカデどもだ。俺はツチノコ情報やドリル情報で誘導したりす、俺はツチノコ情報やドリル情報で誘導しただけに過ぎんからな。誘導しただけってことは、あのツチノコ100万ゴールドはやっぱ嘘だったってことかよ。むしろまだ信じてた奴の方がおめでたいものだ。とにかく誘導だろうが自分で殺したも同然でしょ。悪いのは全部あんたよ。バカ言うな。すべては誘導されるバカが悪いんだよ、ブーメランオーツ。うちのおかみさんはなんで殺されなきゃいけなかったのよ。旅館のおかみが死ねばすべての罪を着せ自殺させて終わりにできる都合のいい女がいたものだぜ。ちょっと、この従業員さん、包丁を。刺す！なんかすごいシンプルになってない？二文字だよ！殺意を二文字に凝縮するタイプの従業員だったよ！なぜみんなこうも時間に急ぐ必要があるんだ？無駄に生き残ってるバカが茶番を入れたがる分のしわ寄せだろう。こうなったら、あれは超電磁ドリル。人間には装備できないはずだよ。装備してるのはあくまでミミズ。刑事がそのミミズ自体を装備してるんだよ。包丁と超電磁ドリルの直接対決。こんなの結果は見えてるよ。近寄るなら。あー、やっぱ死ぬのかい。あー、殺人だよ。大変だよ。おい、これがかませポーズってやつなのか。ああ、お前は初見だろうが、お前以外は何度も見せられてるポーズだ。倒れポーズはともかく、この刑事こそ黒幕の凶悪犯だったんだよ。バカ言うな、今のは正当防衛だ。お前らも近寄るならこの電磁ドリルの餌食になるぞ。うかかかかか。今度は刑事さんの方にも電流が流れちゃったよ。押収品の超電磁ドリル。真犯人は必ずこの凶器に手を出す。それを見越して振り回すと本人にも電流が流れるように改造しておいたんですよ。はあ。あ、だからミミズも自爆死したの？凶器を改造なんてそんな簡単にできるものなの？ええ、機械などの最先端技術には詳しいものでね。そのおかげで真犯人はこうして駆逐されたわけだ。刑事殉職シーンも大幅カットされたところであなたのターンです。行動を選択してね。まあ一応セーブしますか。セーブ画面を開くよと。はい、再開するよ。まあこれで真犯人が駆逐されて一件落着ってところか。いや、まあでもずっとミスリードの色になったから、まあね、ブラックドクターがまあ、刑事を誘導させてっていうのは、まだまだちょっと先になるのかな、解明は。
真犯人がいなくなろうが、この旅館から脱出できないことにはどうにもならんぞ。最後の突破口だった金の扉も ATM 故障で解錠できなかったからな。そうなると現在の問題点は ATM の故障のみ。それでは ATM の故障をどう解決するか、ヘビ探偵君の推理に期待しようではないか。え？これ言わせたいんだと思うが、やだな。これ言わせたいんだろうな。まあこれしかでも選択できるのないんだよな。助手は最先端技術に詳しい。乗せられてるような気がするけど、助手の修理技術に頼るしかなさそうだよ。それでは最先端技術で裏口 ATM を修理してご覧に入れよう。裏口に移動しますと。はい。 ATM 修理の件、バッテリーが完全に寿命のようですね。ちょっと、それじゃあ修理できないってこと？バッテリーの代わりになる素材が必要です。電力エネルギーを融合できるような鉱石でもあれば。電力エネルギーを融合？知ってるよ。エネルギー融合といえばヘビボールという鉱石があるよ。ヘビボール？ヘビボールは一個だけでは役に立たないけど、複数個集まるとヘビボール同士が共鳴することで融合エネルギーが発生するらしいよ。そのエネルギーが一定数を超えると願い事まで叶える力になるって伝説もあるんだよ。願い事？そんな漫画じゃあるまいし。とにかくそのヘビボールが ATM の修理に必要なのだ。ヘビボールなら旅館の地下にいくつか保管されてるけど、地下の壁に固定されていて取り外せないんだよ。そういや地下で見たな。ヘビボールが壁にひっついてて取れなかったんだ。そしてそのヘビボールが諦めきれず再度来た時に、その近くの部屋が消えてたってわけだ。そうか、部屋が消えてたって情報あったね。これどういうことなんだろう。ちょっと一回飲み物飲みますね。はい、では続きやります。そういえば言ってたわね、消えた部屋があったとか。ヘビボールの近くってことは、消えた部屋は冷凍倉庫かな。冷凍倉庫？冷凍倉庫なんてものがあるのか。ほとんど使ってないような部屋だから消えても困らないけどね。何にせよ壁に固定されているのでは意味がない。今この場にヘビボールが必要なのだよ。冷凍倉庫が消えたっていう情報はハードモードにしかない情報だから、絶対重要な情報ではあると思うんだよね。ちょっと後で考えようか。そんなこと言ってもヘビボールはごく一部のレアヘビの体内に稀な確率で宿る激レア鉱石だからな。お前もレア種なんだから持ってるんじゃないのか？持ってないよ。レア種の中でもごく一部の確率だからね。無駄にでかいだけで役に立たねえクソヘビだな。ここでいい知らせがある。ヘビボールを所持している者がいるのだよ。なんだって？ヘビボールなんて誰が持ってんだよ。そこのヘビ従業員だよ。女将から預かった金色の鉱石があるはずだ。おいおい、ヘビボールは金色じゃなくて緑色だぞ。あれ、金の玉が緑色のヘビボールに変わってるよ。色が戻っただけ、塗料を吹きかけたから。着色料で、あれだ、合成着色料でちょっと色がそれっぽくなってただけで、色が戻ったんだ。色が戻っただ？そういえば、この鉱石は温泉の浴槽で拾ったもの。そうか、もともとヘビボールが温泉の浴槽にあって、合成着色料で変色してたんだよ。うん、待てよ。この鉱石は最後のバール料金の代わりに旅館に譲ったもの。ヘビボールは最後のバールの3倍の価値があるから俺が損してるじゃねえか。バールもボールももともとあんたのもんじゃないでしょ。とにかく時間がない。そのヘビボールをさっさと渡したまえ。ダメだよ、この鉱石はおかみさんの形見だからね。それに渡しちゃいけないような予感がするんだよ。ヘビ従業員ナイスすぎる。そう、渡しちゃいけないのよ。こいつの手に渡るともう何が起こるかわからんからね。脱出に必要なのだ。命がかかっている以上、
渡さないなら力ずくでも奪い取ることになるが。ヘビボールが奪われそうです。あ、なるほど、先に僕がヘビボールを奪いましょう。おら、うわあ、ヘビ探偵がボール取っちゃったよ。やはりそうなるか。結局お前とは最後の決着をつけなければならないようだ。ここからはヘビ探偵が逮捕されると一発でゲームオーバーになるところで最後の探索パートに入ります。きたー、やばい、私すげくねってなんだ、すごくね。だってさ、なんかいろんな人の手に渡ってって最終的にヘビ探偵の元に来たら熱いよねって言ってたよね、私どっかのパートでね。やばい、なんかテンション上がってきた。さあ探索パートですね。じゃあ時間がまあいい感じなんで今日はこれで終わりましょうかね。で次回探索をしてブラックドクターとの最終対決に挑んでいきたいと思います。多分最終対決の方が長くなるんじゃないかなと、その通常モードよりねと思ってるんで、楽しみですな。ではご視聴ありがとうございました。おつぴよでーす。ブラックドクターめ、首を洗って待ってやがれ。